皆さんこんにちは、タイプ D です。今回は、おっと、リノ A の開封レビューをします。今さらリノ A？ 10ヶ月前に発売のスマホじゃねえか。なぜ今さらリノ A を買ったのかは次回お伝えします。今回は開封レビューです。いやいや、今そこを伝えるべきだろ。いやいや、このチャンネル始めたばっかでろくな開封レビューできてないから、開封レビューくらいさせてくださいな。面倒なやつ。これがパッケージです。やたらと縦長だな。これ普段私が買うユミディジのスマホのパッケージとは比較にならないくらい長いんです。しかし普段海外スマホばっかり使ってるお前にとっちゃ、これはコスパ悪い部類だろ。実はそうでもないです。4万円を切る価格でお財布携帯と防水防塵、そこそこハイスペック、全画面、画面内、指紋認証と色々てんこ盛りな仕様で、これまでこんなスマホはハイエンドモデルを含めても存在しませんでした。そのため、このスマホはバカ売れし、Amazon スマホランキング1位に上り詰めたんです。それってどのくらいすごいの？リノ A が発売されるまで、2019年のスマホランキング上位をユミディジさんのスマホが10ヶ月間の間ほとんど独占していた。そこに単独で割って入ったのがリノ A といえば、わかりやすいでしょうか。つまり、日本オリジナルのスマホで唯一、海外のスマホ、それもコスパ最強のユミディジを倒したスマホってことか。ちなみに、今回は楽天版の 128GB バージョンを購入しました。また珍しいタイプのモデルを。それでは、開封です。ノッチ付きの箱が出てきましたね。これが、ノッチに見えるとかお前病気だな。中には、謎の紙2枚が入っていました。どっかの、お客様あん、の人かよ。そして本体。こちらは後で見ていきましょう。そして中には、透明の TPU ケース。本体デザインが見えるので、これはいいですね。イヤホン。急速充電、非対応の AC アダプタ、USB、Type-C ケーブル、そして SIM ピン。急速充電非対応？今の時代のスマホで大丈夫なのか？ユミディジさんのスマホと違って 10W の充電速度ですが、ユミディジさんのスマホより電池容量が小さいので、総合的な充電速度は同じだと思います。ペリペリを剥がすと、こんな感じです。綺麗だなこれ。ユミディジ、X。ほどではありませんが、結構美しいです。ちゃんとフェリカマークもありますね。そして、しっかりと保護シートもあります。そういやお前、前に保護シートがついてない、スマホはスマホではないとか言ってたな。SIM スロットは、SIM2 とマイクロ SD が配達仕様になっています。まあ、普段ドスドブは使わないのですけどね。とりあえず、普段通り au 本家の SIM カードと 32GB マイクロ SD を入れておきますね。それでは、起動です。楽天版なので、起動画面も楽天です。では、適当に初期設定を進めていきます。指紋や顔も登録し、データ移行していきます。OPPO のデータ移行アプリは、インターネットを経由せずに直接データをコピーするので、通信料がかかりません。OPPO もなかなかやるなぁ。では、データ移行開始です。今回はここまでです。唐突に終わったなおい。次回は、使用感レビューとともに、なぜ今さらリノ A を買ったのか、そして海外スマホを多数使ってきた私の視点から、どのような人が買うべきスマホなのかも考察していきますのでお楽しみに。あまりにも真面目すぎると誰も見てくれないぞ。では、また次回に。